もらいます。よろしくお願いします。あれ、粗品が、さっきまでいたんですけど、残像あれ、ここにいたん。あれ、こんばんは。どうもどうも。こんにちは。こんにちは。始まる。始まりました。始まった。はい。ギリギリ。オッケー。惜しい。え惜しい。あと20秒。いやいやいや。急いでも知らないからな。おトイレに。はい、すいません。粗品です。よろしくお願いします。ギリギリまでね。ええー。いやいや、そのいつものパターンがなんて、ギリギリで来る。はいはいはい。最後10秒、粗品はとかで10秒ぐらいで来て、ああ、今日もそのパターンやと思って、うん。一応粗品がぐわーって来たら、おー、お前ーみたいな、そのサスケのファーストステージぐらいギリギリやぞみたいな言おうと思ってて、10秒、本番、うん、ボーン、来ない。今日は来なかった。間に合わず、何してたん？いや、なんかその、さ、なんか、はい、撮りますよみたいな、ちょっとなんか聞いてない？ああ、なんか、なんか、読む、カンペ読んで、みたいなやつさ。なんかやるんですよね、終わりかなんかで。終わりでやんの？いや、あかんで。知らん、なんか、撮る。パワハラ出るで、早速。撮るらしいな、なんか。いやいやいや、もう、スポティファイのなんか、動画を。あ、そうそう、撮りますよ、みたいな。俺、俺とせいやさんがブースにいるタイミングで声かけてくれって、俺はもう約束してて。マネージャーさんと。マネージャー。はいはい、はい。だから別に今日じゃなくてもっていうニュアンスやと俺は思っててんな。来週以降。はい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 。で、なんか、俺らずっとブースおったのに、はい。俺が出た瞬間に声かけられて、何やねんって思って。誰にですか？マネージャーに。知らん、名前知らんやつに。あ、水色のシャツ着てるあいつに。スタッフさん。おう、なんか、いやちゃうやん。出たとこ声かけんなよって言って、その反骨心で30秒遅刻してきました。戻ったら取られると思って。ほんで、もう本番も間に合わんかって、出とちり、うん。だってあいつのこと言ったら本番間に合ってたら取らされるぞ。あんな必死の形相で頼んでくれって。ちょっとそこの現場見てないんですけど、そんなに。それはちょっと納得いかないです。取ってくださいみたいな感じだったんや。そう。なんで、取りませんもう。はい。スポティファイのなんか宣伝動画みたいな。すいません、スポティファイの方、すいません。他なんかあるみたいですけど。そうそう。言うたちってんだけど、二人でおるときに声かけて売れて。なんでおらんくなった瞬間に声かけんねん。せっせこない。そのエスカレーターのその、出るとこでな、ティッシュ配りしてたら、もらわなしゃあないねんから。ちょっとまだ例え入ってこへん、その。まだまだまだ。俺はデトチリに親ってますよ、ほら。あ、そっちない。いや、デトチンなよ、でも。デトチリ。あ、いや、ごめん、それごめん、ごめん。なるほどね。ちょっといざこざがあって。うん、うん、まあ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 、もうあれですから、スタッフさんもね遠くで見守ってますよ今。終わり取らんで、ほんで何やねん終わり取るって。スポティファイの動画、おお、あかん、来週以降でお願いしますね。はい、すいません、今日はちょっと話と違うということで。違う違う、全然違う。そんな腹の立つ鈴木雅之さんぐらいの。違う違う、そうじゃない。そうじゃないな、そんな揉めてんのかいな。うーん、まあまあまあ、動画もねありますけども。はい、いやー、まあ M1、 うん、3回戦、うん、見ました、結果。あの大阪のね、大阪の M1、 あ、まあパッと見たけど、結構有名どころが、はいはいはい、落ちてたりとか今荒れてますよ。桃とかな。ああ、あと誰や、大阪で落ちたん。いや、隣人とか。あ、そうなんや。結構な有名どころが、へえ、落ちてたりとか、荒れてますね。あと誰？いや、結構落ちてたで。そう。いろいろ。だから、この前大阪帰って、うん。なんか飯食ってたんよ。うん、うん。久しぶりに、隣人とか。うん、あ、隣人。橋本とか。はいはいはい。桃の守る。あ、いやいや。そうそう、ちょうど。ああ。飲んでて。うん。で、M1 っすね、みたいな。結構、あいつ熱いやん。桃の。な。覚えてますか、なんとか顔やみたいな。ああ、なあ、決勝行ってたの。なんとか顔ちゃうでみたいな。ああ、顔のネタやってた。やってたな。うん。桃が、そうそう、あいつ熱いね、めっちゃ。行きますよ、せやさんみたいな。ヤンキーみたいな風貌の。そうそうそう、金髪のね。守る。うん。で、橋本も、いや、ちょっとキングオブコント。うん。ちょっとやられたんで、ちょっと M1 でやり返しますわみたいな。熱い。ちょっと熱い飲み会みたいな。うん。いけーみたいな言ってた。
次の日、二組とも。うわマジで。いやー有力どころですからね、二組。次の日ということは、もうネタ終わって結果待ちの時に飲んだんや。そうやな。だからネタの。手応えとかどう言ってた？いやいや、いや、やばいっすとか言ってなかったけどな。うん。いや、桃に至っては、うん、結構苦戦してるやろ。ファイナル進出した次の年から。そうやな。ずっと3回戦で落ちてるよな。落ちてる。ファイナリストなってんのにとかね。なあ。もう、うん、桃に戻したの、イントネーション。何なんですか？その、桃じゃないんや、みたいな、二人で言ってなかった。言ってた。も、俺、どんな、俺何でしたっけ、今。桃って言ってた。治ってた。あ、これ合ってんねや、俺。そこや、それやったよ。M1 の公式は。桃って言ってた。桃？俺も桃やと思ってて。桃なんやっけ？桃。ああ。桃。桃の、どっちでもええわ。桃の守る。桃の守るじゃなくて桃。桃やと思ってたら、桃でしたね。いや、確かに。自然に言えてたかもしれない。もう、桃。桃。いやー、いや、渋いね。渋いですね。今、M1、もうちょうど動画とかもね、この時期上がりますから。あれ、見たバスター。見た。なんかな、中学生やったっけ。そうそうそう。で、ちょっと霜降り、明星に似てるんだよな。ネタ見た俺も回ってきて。なあ。テンポ感がすごい良くてね。ボケもおもろかったよな。いや、そうそう。いいボケが、ボケおもろかった。散りばめられてて。俺らの好きな感じの。そう。確かに俺らが、なんかな、まあ、やりそうな。3年目、4年目ぐらいで作りそうな、ネタの作り方してたな。中学生ってすごいな。すごいな。中学生か。背丈もちょっと霜降り明星っぽくて。あで、まあ、ボケとツッコミ逆やねんな、その。身長で言うとな。高い方がボケで、みたいな。ああ、そうやな。一人がコントインして、俯瞰でツッコむって。まあ、ちょっと霜降り明星っぽい。まあ、そういかんかったんやな、ジュンジュン。へー、見たわ、俺も。なあ、なんか話題になってて。バスター見た。すごいよ、中学生で。すごい子ら出てきたな。なあ、うん、いやいや、中、いや。あんなん、なかなかでけえな。うん。いや、中島ミート、思い出したな。いや、その、小学校の時に、お前が一回テレビ出た漫才コンビやろ、はい、NHK ホールでね。いや、俺も思い出したよ。俺も思い出したよ、あれは。なんかな中2で。中2なんらしいで中3じゃなくて中二。来年も中学生なん。すげえ。すごいよな。なあ、ええー、なあ。ハイスクール漫才とか。だからまあ、高校。うん。なあ、別とかな。どう、早すぎるな。ちょっとおもろいんが。ちょっと耐える時期長ないか、こっから。ああ、確かに。どうなんねやろうな。長いぞ。いろいろあるぞ。成長期とか。その、でかいやつが抜かされるかもしれん。その、そうやで。ちっちゃいやつに。いや、ただでさえ声変わりでちょっと。聞き取りにくいねんから。二人ともデカなったらちょっと変わってくるやろ、また。変わってくる。なんかコマンダンテみたいになったら。そう。あれあれあれみたいな。二人ともシュッとしてちょっと漫才変わってくるから。部活に打ち込んだりな、もう。そうかな。青春捧げるなんか。いや、そうやで。思春期に君とか。彼女できたりしたら。ちょっとおもろいけど長いな、まだ。早すぎた。19ぐらいやったらこう、あそうやなもうプロなって。あ、そうやな。おみたいな。まだ14歳とか。まあでも、中卒で NSC とかもあるんじゃないですか。そうか。フリーで終わる。わからんけどな。全く知らん、勝手に喋ってるけど、俺ら。その、バスター。その芸人になりたいかもわからんけど。嫌がられるかもしれん。バスター。なあ、から、だから、まあ、大阪の3回戦の動画がちょくちょく出てんのか、はい、今上がってますね。ああ、ギャオで私見てますけど。まだ見てんの差し押したやん、あれ。いや、不正ログインでなんとか、昔のギャオを復活させて、あかん使い方やな。はい、なんとか。脱獄してる iPhone。脱獄してます。脱獄ではい、なんとか。いやいやいや、そのな、YouTube で出て、でも、順々一覧の名前見ても、うん、いや、半分ぐらい知らんコンビも。ああ、もう、若手とか。なあ、になってたな。確かにな。大阪、まあ、全部は見れてないけど、うん。まあでも、そうやな。スーズとかおもろかったけどな。うわ東大阪の高見。うわな、同期や。黒木さん。
はいはい、ヘベレゲー。スーズさんとか、あ、3で落ちんのか、みたいなね。スーズさん落ちてたやん。落ちてた。ほえ、まあまあ、変な漫才してたな。あれーって。そうそうそう。あれーって言ってた。うん。まあ、後半確かにちょっとこう、もう一ボケみたいな感じ。まあ、当落戦場やろな、みたいな。追加あるよな、こっからな。あったっけ、例年、3回戦も。いやー、わからん。ちょっとこれ、2が追加か。3はもうないんかな。東京終わりにもしかしたら。うん、3はないんか。毎年あるイメージな。ちょっと。いやー。いや、そう、落ちたコンビでもね、やっぱ、3で面白いコンビいっぱいおるからな。3か。隣人もな、優勝してんねんよな、漫才の賞レースな。YTB ね。YTB な。いや、臨時の橋本怒ってたから。怒ってた。うん。キングオブコントで。あ、そうか。つぶやいてんの見てない、橋本が。あ、なんか見たことあります。ええー、加減隣人のこと好きになってくれやって言ってた、あいつ。X で。そんなん言ってた。本気で。あれ本気ない。臨時だから俺がちょっと語るわ、後輩。臨人、キングオブコント、ファイナリスト、臨人の凄さ。猿のネタを2年連続。よく冷静に考えてみてください、皆さん。うん。あんな、同じ年の1本目、2本目みたいに、うん、年またいでチンパンジーの設定で、連続でいかんで、普通。あれ初めて見た、あんな。せいやが語る後輩の凄さ。確かにな。ショーレースでさ。まあ確かに初めて見たな。あれ、おもろすぎたから行ったんですよ、マジで。おー、いい、熱いね。そう、チンパンジーで、うん、2年前、だから去年か、うん、やっておもろくて、うん、次の年にチンパンジーのネタって、もう審査員からしたら通しにくいですよ。通しにくいな、一緒やんけ。そうやな。そう。同じ小道具で。それで通るってことは、やっぱ純潔相当受けたんやろな、という。あー、なるほどね。うん。でも、隣人はもう全然、うん、反響がないらしい。ファンアートも書かれず。ファンアート、あるな、バロメーター。そうそう、書いたってくれ。いやいや、それを見たで、俺は橋本が投げてんの。書いたってくれ、そう。誰が書いてくれ。そう、あいつそんなん好きやねん。そんなん好きなんや。好きやねん。同い年でな、俺。はい、92年。あ、同級生や、俺ら。実はハイスクール漫才。そう、一緒に戦ってたらしい。一緒。俺らのな、うん、高校コンビの時。そうそうそう。で、俺が、うん、住んでた、うん、ルームシェア大阪時代でしてた、うん、リビング。あの、うん、家賃1万で住んでたリビングの、はいはい、実は次にリビングに住んでた。橋本。そう。おじいちゃん役の方や。そうそう、メガネのね。猿じゃない方。そうそう。へぇー。だから YTV って大阪の、うん、読売テレビっていう賞レース。優勝してます、ね。優勝して、臨時もしてるから、演技がいいとされてるんですよ。あ、そうやな。そうそうそう。で、キングオブコント2年連続行ってるけど、うん、なんで好きなってこれへんねん、みんなって怒ってたな。好きなったってくれ、隣人。いやいや、好きになってるんじゃないんや、体感ちょっと、あら、みたいな感じなんや。去年はね、カズレーザーさんがめっちゃ褒めてて、僕は隣人が一番良かったですね。すごい。今年、カズレーザーさん何も言ってなかった。いやいや、それは。言ってくださいよ。言ってくださいよ、ちゃうよ。何も言ってなかった。またちゃうよ。誰か有名人がでもその分さ、おもろかったって言ってるんじゃない、隣人のこと。言ってないらしい。ほんまに、キングオブコントの決勝、もうもっとな、この賞レースの日をやっぱ絶やさずに。言ってた、せいやさん。先週か先々週、俺にプレゼンするとき、ヤダンさん見てくれみたいなさ。言ってた。言ってた、言ってた。ヤダンさんの一本目もな。言ってた。臨時のこと言ってた？言ってなかったよ。言ってないんかい。言ってないんかい。言ってない。それはもう、やっぱ、そうやな、なんか。普段見いひん人のネタの。まあ、みたいな感じやったからさ、その。まあな。まあ、後輩びいきみたいな話に見えるかなと思って、ちょっと。仲いいから。何位やったんや、結局、隣人は。隣人最下位ちゃうかな。おー。多分。そうか、まあ、別に美味しくもないし、M1 の最下位はまだな。でもすごいことよ。キングオブコント2年連続。すごいすごい。すごいですよ。漫才もできてやろ？そう！漫才もおもろくて、漫才で賞取ってますからね。そうや。なんといっても30種揃っとるから。そう。その、橋本に至っては。うん。
キングオブコント。キングオブコント。で、漫才。漫才。家ワングランプリ。家ワングランプリ覚えてない誰も。家でバンジージャンプ体験。カメラこう持ってる。決勝行ってた。おい、言ってた、お前とバチバチ。ファイナリスト。ファイナリストやがな。やり合ってたよ。家ワングランプリ出てた橋本。当時無名やのにやで。そうか。それはすごい。まあ確かにな。家ワン出てるってのはすごいよ。あとなんか家でめっちゃシャンプーする吉松ゴリラみたいなやつもおったけどな。そういえば。いや、お前が一番覚えてんじゃん。家ワン、家ワングランプリ。お前、ま、あのシャンプー、覚えてない。汗が電波悪すぎてなんか、不参加になったんしか覚えてない。出てたな、汗。怪しいけどな、あれ。怪しいってないね。うん、怪しいって。いや、汗な。怪しい？怪しないよ。いや、あれ、電波悪なったん汗だけやで。あ、はいはいはい。他のみんなは良好でしたね。ネタなかったんちゃうか。いや、ごめんな、汗、これ。その上司と電話してる時にな。すいません、電波がってて切るみたいな。いや、ない、ね。汗のピンネタ見たことないやろ。いや、ないけど。ちょっと、きつかったんちゃう。いや、そんなん言うな。後輩やぞ、汗。いやいやいや。隣人と同期やぞ。後輩やから、ちょっと言ってあげないと。何言う？怪しいな、あれ。怪しいな、あれ。ワングランプ準優勝者から、まぁ、ちょっと言わしてもらうけど。電波の問題。汗のあれ、電波怪しいな。言うやつおらんねん、それ。掘り起こすん、ちょっと。あれやけど。家ワンの汗の電波。家ワンのあれ。いやいやいや。どうやろうな。ネタ、ほんまやりたくなかったんちゃう？決勝行ってもうたってこと？あ、なんかそういうのあったやん。その決勝募集みたいな。まあな、その動画を、審査かな。割と多かったから。何のネタしてたか覚えてないけど。汗だけなんさ。いやいや、ちょっと。ネタなかったというか、ね、お笑い界の闇やな。違うわ。全然違う。かわいそうなだけやろ。いやそうやな、まあ賞レースは。M1 の季節か、そうそうそう、うん。インフォ作ってくれみたいな。うん。臨時の橋本が。そう。ないねみたいに言ってたわ。ファン有志が。そうそうそう。臨時インフォメーション。そうそうそう。臨時情報局みたいな。そう。出演舞台とかメディアをまとめるやつとか。そうそうそう。それを言ったら、でももう4つ、急に4つできたって。うわ、多い。多い。承認欲求の塊や。4つできましたね、インフォが。まあまあまあ、いい感じなんちゃう。でも34期やったら結構な芸歴もいってるもんな。結構後輩ですよね。俺らの1年後輩か。うん、がもう M1 落ちてしまって。残念やな。3で結構落ちますよ。そうかそうか。準々決勝、準決勝。もんで東京が始まるんか、3回戦が。そうですね。そろそろ。東京は数多いからね。多いなぁ。多い、数めちゃくちゃ多いから。令和ロマン筆頭に。あー、まあエバースもな。あー、NHK 取ったからおめでとうございます。すごい。エバースは。勢い乗るな、これは。すごいなぁ。ちょっと楽しみやな、M1。NHK ちゃんと取るっていう。うん、いや、すごいよ。エバースも神保町ですもんね。神保町やなぁ。いやー、ちょっとおもろいな、だから、神保町の勢い。うん。が、このまま、また行くのか、大阪の漫才劇場がやり返すのか。ほんまや。まあ、令和ロマンもな。うん。神保町から出てるし。はたまたラブレターさんみたいに。はい。全然ね、関係ない。はいはい、はい。吉本とか、劇場のない劇、そうな、ね、事務所から。そうや。タイタンとかも、タイタンライブとかやってるしな。あまあ、ヤーレンズさんパターンというか。ヤーレンズさんや。なぁ。準優勝やから。うわぁ。そうか、ヤーレンズさんが一応、ああ、本命わからんけど。本命か。順位で言うと、さやか、ね、エアレンズ。さやかは出てないので。ええー、さやか出場してない、こん、うん、言うてたわ、新山。今季レース出てない。出てないんやな。出てません。ああ、そうか。なかなか和牛さんみたいな感じなんかな。もう出えへんのかな。R1 は出てたけどな。R1 出てる。うん。R1 は出てた。だから R1 に力注いでくれてんのかもしれん。新山が？新山は出てたな。石井もセミファイナリストやったと思うで、R1。あ、そうやったっけ？去年。踊るネタで。いや、結構昔かな。あ俺らが MC する前。はいはいはい。やってたと思うけどな。新山ちょっと R1 に力入れてるんかもしれんな。ええやん。いや、確かにその、R1 も今日かな、昨日。はい。合格者みたいな。あ、出てたな。早なったんですよね、例年より。そうそうそう。一個増えたよな、ステージが。そうそうそう。楽しみやな、どっちも。ちょっと賞レースの時期になってきましたね。言うてる間に W も R って。ああ、そうそうですね。もう年末は、もう年末よ。
11月になったで。だ今年もあの大爆笑、さっき告知されてましたけど。あ、ちょ、見てないまだ。いや、俺もそれはまだ出てなかったんけど。あ、そう。今年もね、あの、吉本の、はい、あれ、場所どこか忘れたけど、でかいとこで。なんかな。年納めの、ね、イベント。はい。もうほとんどの芸人が総出演の、うん、吉本の、大爆笑、2024。出ますね。出させていただきます、うん。で、今年のポスターも無事取り終えてね。いや、ちょ、いいね、大爆笑のポスター。はい。あの、伝統のね、毎年。いや、あれですよ。なんか、大爆笑、こう、扉がモチーフなんかな。うん、そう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 。扉からこう、わっと一歩、飛び出した感じ、うん。歩き出すみたいな。そう、その格好にしてくださいとか。そう、みんな漫才師がこう、一歩出ていくみたいなね。そう。グリーンバックで後ろ向いてて、そう。パッと振り返る。そうそうそう。コンビ二人同時に。うん。で、漫才衣装着て、うん、うん。まあ、革靴履いて、うん。なんで帽子着てんねん、お前。帽子、着るよ。なんで帽子着んねん、お前。毎年帽子を被るっていう大爆笑のポスターの時はね。俺と岡部しか笑わなかった、それ。これが岡部大ファンやねん、俺の。岡部大ファンやな。大爆笑のポスターだけは帽子を被るという。なんで帽子着んねん、お前。帽子やめろや、それ。出ますね、今年も。ぜひ注目してください。意味わからん、あれ。大爆笑のポスターは、大爆笑のポスターと、ベストワンの事前インタビューを帽子かぶってます、私は。かぶってたな、はい。いや、ちゃいちゃい、そのさ、ほんまネタの直前に流れるから、特にベストワンなんか。ああ、そうですね。ありえへんで、帽子なんか。なんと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 なんみたいなんで。そうそうそう。このネタは、そうそうそうみたいな。二人にとって、みたいな。で、軽く放送されない帽子とか言って。ああ、そうですよ。いや、ちょっとそのネタ前にあんま、俺ら嫌いじゃないそういうの。ほんまは。ああ、この、本ネタ入る前に、そうそうそう。不必要なボケいらんっていうスタンスやからね。そうそう、特に V でとか、うん、いや、お前のナポリタンのセットアップも気になった、ほんなら。ちょっとおもろいだろ、ネタ前に。え？ナポリタンのセットアップ。いや、あれ私服やからええやろ、あれ。かっこええ。いや、俺も私服なんで帽子。お前、スーツに帽子やったからな。いや、兵藤さんのハンチングみたいなことですよ。あ、ほな、舞台でも被らな。そうやで。そうなん。そう、少ない帽子が。あ、そうなん。いやいや。少ないな。じゃ、俺もさ、舞台で被るんやったらええよ。被ってええやん。今も被れよ、常に。被り続けて、舞台で脱い。そうそう。舞台でたまに脱いで、兵藤さんみたいに最近の。誰かわからんでしょって、やれよ、お前。それぐらいかな。ベストワンの事前だけですね、帽子は。なんでほんまかぶりだね、ずっとな。あ、そう。失礼かなってお客さんにね。ちょっとさすがにネタ前は。ほんまゴールデンコンビも帽子かぶってやらしてくださいって言ってんけど。なんで無理やった。秋山が許さんやろ。俺はええけど。無理やった。なんかその広告とかでドーンってでかいの今、梅田とかにあるらしいけど。出てんねん。それだけでも帽子で無理ですかって言ってんけど。帽子。帽子好きやな。無理やったな。ちょ、確認やねんけど。はい。改めて。はい。なんで帽子被ってんの？一番の理由は何なん？うわー、なんやろな。まあ、ほんまに帽子が好きやからかな。好きなんや。言われへんかじゃん、あんま。もう好みや。帽子。言う方も言いましたけどね。YouTuber の方。ん、なんですか？ああ。帽子のこと、うん、もう、そう。いや、ディスられてたやん。うん。似合ってないねんって。いや、そもう好きですから。うん、その再来かな今日は。あ、違う違う。俺、全然、違いますよ。うん、再来じゃないし、あのお方の。なんボルデモートみたいな。あのお方の、お前、俺、再来じゃないし。すぐイランニュースにされるから。いやいやいや、帽子の、あまあまあ、好みなんやったらしゃあないか。まあまあまあ。まあ、それはでも、ポスターと、ベストワンだけですから、安心してください。いや、それで確かに楽しみで。うん。ポスターまだなんか大爆笑。まだですね。あ、楽しみ。まだですね。ちっちゃく映ってるだけやねんけどな、俺ら。そうそうそう。帽子かぶってる、お楽しみに、帽子はね。お楽しみに。うん。今日、それこそちょうどルミネでね、うん、漫才やったんですけど、うん、最悪の日でしたね、今日。そうなん。なんか、まあ、ネタで、うん、ちょっとこう、まあ、寄せですから、もう毎回アドリブの部分というか、うん、即興でやる部分があって、はいはいはいジャムおじさんで、パンの謎かけします、みたいな。はいはいはい。でも何が来てもパンでかけれます、みたいなね。ええー。くだりを結構最近やってるんですけど。はい、はい。で、そのお題をお客さんにもらうっていう。う
お題どうぞみたいな言って、うん、女のその一人目の子がなんか大和田高校みたいな、ななんか言ってたな、うん、なんか修学旅行で来てる高校生やったかな、うん、大和田高校みたいな、うん、まあ、それがまあめっちゃむずくて、まあ、まあでもそれはね、はいはい、なんとかこうどこやねんとか言いながら笑いになったんですけど、うん、次もう一人行こうかみたいな、うん、じゃあお題、じゃあそこのお姉さんみたいな、うん、お姉しって言われて、やばすぎるなマジで、なんてやばすぎ、お姉し、お姉しな何言ってんのかわからない、ね、なんてお姉しって言われて、やばいな、そうよう考えたら、そう5秒ぐらい考えたら、YouTube で俺がやってる、はい、もうっていうお姉の牛のことを略してお姉牛って言ってんねん。全くわからんし。そうやな。お題お姉牛。しかも公式の略し方にしても、お姉牛やからな。ほんまは。お姉牛は言ったことない。公式があんのかわからんけど。お姉牛ゲームとか言ってたお姉牛。うん、あれひどいな。もうだからほんまにああいう時は、もうくたびれてるおじさんとか、明らかに、寄せ見に来た人にせなあかんな。あれ当てんの俺やねん。そうやねん。勉強なったわ。おねうしとか。早かったあの女の人。あ、なるほど。めっちゃファンで楽しみにしてくださってたんやろ。おねうし。そうやな。くたびれたおじさんとかの。一番むずかったな。おねうし。漫才とか言ってくれるか。あ、そうそうそう。なんやった。わかりました。つってな。霜降りとかな。おねうし。おねうし。はずいしな、ちょっとなんか。俺らの説明できへんしな。あ、それね、YouTube でやってる。うん。いや、ま、いや、ありがたいねんけどな。ありがたいですね、なんですけど。そうやな。や単独ライブやったらええねんけどな。そうそう、寄せとかね。寄せはやばいよ。説明すんのかな。前もあってん、それ。あ、そう。ナイトスクープのスタジオも観覧やねんか。はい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 。で、なんか、今なんか局長代理みたいなんで、うん、局長席座ってんで、うん、なんか全然関係ないもう部位で、うんうん、たまに依頼者が客席来てるみたいなのあんねん、へー、で今日来てくれましたみたいな、まあ、ちょっと喋るみたいな、その部位の内容で、うん、これどうでしたみたいな、その一般の人と俺が絡むみたいなんで、うん、まあ、その俺は言ってないから、竹山探偵のねこれなんとかどうでしたみたいな、もう全部ぶったぎって、うん、うまいんかい、めっちゃ好きですって言われて、うわ竹山探偵、収録中にうわ竹山探偵の前で俺が YouTube でうまいんかいってやってるやつを、もう観覧200人ぐらいおる前でうまいんかい好きですって言われてさ、いやや、説明できへん、いやや、な、高速で10秒ぐらいで、あー僕が YouTube でやってるね、ご飯食べてうまいんかいで、まあそれ、でーみたいな、まあでも、熱烈ファンやからな。嬉しい。嬉しい。YouTube とかラジオのこの、そうやな。狭いノリを、そうやな。こう、なんやろな、あの時のむずさ。おねうし。いややな。思い出したわ。うまいかい、やりに来てくださいみたいな言ってたな。やりに来てください。飲食店の人やったから。YouTube な、YouTube からの。ああ、難しいのよね、この。はずいな、確かに。わからんしな、みんな。は？はえ？みたいな。NGK やと思ったらゾッとすんな、おねえよし、今日の。やばいぞ。NGK でおねえよしって言われたら。粗品さんが選べますからね。いや、そうやねそうやねだから、気をつけなあかんし。あとも普通に無視とかもする。その、前のルミネで言ったら、はい、パンケーキって T シャツ自慢してくる。お兄さん最前列のな。服おる。俺らに。で、パンケーキー来てる、パンケーキ。そう、T シャツで。あれ、何やねん、あれ。で、まあ、そうやな、当日、うん、1分ぐらい無視して、言ってた。そう、せやさんにも黙ってたけど、うん、俺の、よう着てるパンケーキ T シャツ。あ、同じやつを、買ってくださってて。うん、はいはいはい。それはもう説明せんかったね。みんなの前でも。でもやばいやつ扱いじゃん。なんなんですかこの人とか言って。俺のファンやのに絶対。パンケーキな。めっちゃシールとかもうわーって見してきはるから。そうそうそう。あの人も、まあまあ嬉しいんですけど。もう寄席では無視するよ。もう、すかしていじらしてもらうで。まあそう。だトップバッターの時は重いから、うん。はいはいはい。助かったけどな、前はその人。そう。いじらしてもらったけどな、パンケーキみたいな言って、うん、下降り明星の前に喋んのやめてみたいなとか言うてな、とか言って、まあ結局受けるんで、まあ
確信犯になるとこれややこしいからな。一回はいいよ。いじられにみたいなな。あとあれな、たま。
るもん頼んでるから、こっちは。油はもうええねや。そう。まあまあな、油、そう。食われへんな。食われへん。赤身しか食べられんから。食われへんな、あれ。サービスたまにあるな。もう、そう、おとついぐらいか。それ来た時に、あ、もうこれ言おう、いよいよ言おうと思って。声明出していこう。ありがたいですね。エビ一本あかんの、でも、まあそうか、パンパンに。いや、もう定食です、ほんまはもう終わりやからな。チキン南蛮の定食、まあ、プラスで、あ、まあな。贅沢よ。単品で、じゃあ、このエビ天、舞茸天。ほんだサービスで、もう一本エビ。それ飯だけなんかいな。その、例えばじゃあ、うん、T シャツ買いに行って、はい。1枚 T シャツを買った時に、うん、この1枚もつけときますっていうサービスやったらええんかいな。いやー、いらんなー、ありがたいですねー。そう、そういらんねや。いや、いらんなー。持って帰ったらええだけやん、でも。いや、全く同じ。うん、だから僕なんか黒の無地のシャツとかばっかり着るんで、うん、そんなやったら嬉しいで。あー、なるほど。なんかこっちの違うシャツ。デザインがとか。いやー、それいらんなぁ。いらんか。いらん。T シャツぐらいやったら良さそうなもんやけど。いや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 、いらんねー。パチンコ屋行って、うん、こう、1万円、ビーって入れて、うんうんうん、入れて、で、玉全部なくなった後に、はい。なんか、ドル箱1箱ぐらいの玉を、これサービスでって言って、上皿にこう、じゃーって入れてもらうのとかはどうなの？嬉しいやろ、ただただ。同じタイプちゃうやろ、それ。そら嬉しい。いや、嬉しいだろ。いや、その、あ、そうなん。いや、そらチャンス増えるだけやからな。え、いいんですかってなるわ。全然ちゃうよ。あ、わからん。全然ちゃう。その、全然ちゃう。うん、玉とかそういうのは嬉しいよ。消えもんというかね、別に。消えもん。そうそう、なんか、タクシー乗って、ああ、じゃあ目的地着いて、うん、気分いいからもう一周しますとか言って、おう、もう一周その辺の公園わーって言って、でも無料でいいですよって言って泊まるとかはええの。ありがたいですねー。これありがたい、わけないやろ。あ、そうなん。早く帰りたいねん。人類みんなタクシーなんか一刻も早く出たいねんから。知らない方と一緒にドライブしてんねんから。いや、じゃ、そんなことない。いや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 、タクシーにもっと乗っときたいなんていう人間おらんねんから。いや、居心地ええやろ、ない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 。え？そんな列車みたいな良さないよ、タクシーに。列車の風情ない？ないないない。早く出たいからタクシー乗ってんねんから。急いでる人が乗ってんねんから。ああ、そういうこと。そりゃそうよ。その、運転手さんも早出てほしいやるし。ああ、そういうこと。うん。一刻も早く、エレベーターとタクシーは出た方がいいねんから。じゃ、エレベーターの話してないです、ね。エレベーターももう、1秒も早く降りたいねんから、みんな。まあ、エレベーターはそう。まあ、そうやけど。そうやろ？タクシーは、はい、当たりの運転手さんとかおるやん。あ、会話弾んでみたいな。そうそう、めっちゃええな、この人、みたいな。いやでももう、話おもろい、みたいな。この人の話笑ってまうみたいな運転手さんたまにおるやろ。芸人に限ってはうざーい。そういう運転手はうざーい。芸人に限ってはね、うざーい。うざーい。そう、太田さんとかはーいとかいじってたけど、俺はこっちうざーい。斉藤さんのそっちいじる？うざーい。いやいや、やっぱ芸人は静かにしといてほしいやん。まあ、じゃあ馬券買いに行って、レース前のまだ的中してない馬券、うん、当たるかもしれへんやつを、うん、なんか JR の職員にこうおごってもらうとかは嫌なんや。いや、嬉しいけど怖いわ。汗怖いやん。汗怖いやん。怖いわ、そいつ。ああ、そうだ。なんや、そのバッグ。サービスでーって。せやさんですよね、サービスでーって。そう、飯屋と一緒で。もう大当たりしたら手震えるで、そいつの。いや、そう、ありえるよ、それは。それは嬉しい。いや、それは嬉しいよ。わからん。いや、嬉しいですよ。ああ、そう。うん。ちょっとじゃあ、声明出しとこう。ちょっとね、そういうサービスは、そうやな。ちょっとありがたいですね、生きてること。ありがたいですね。はい。霜降り明星のオールナイトニッポン。改
めまして、こんばんは。下国明星の粗品です。せいやです。今日もいつも通り番組を聞いての感想を送ってください。 SS アットマークオールナイトニッポンドットコム、あつ先は SS アットマークオールナイトニッポンドットコム。せいやと粗品の頭文字で SS となっております。ネタメール採用者には解決ゾロの作者原井拓先生の書き下ろし番組特製ステッカーを全員プレゼント。コーナー以外のメール採用者にも抽選で5名様に差し上げます。ご希望の方はメールに住所、本名、電話番号を忘れなく。霜降り明星のオールナイトニッポン、この番組は明星女神、下花物流、QBB ベビーチーズ、ワンカップ大関、日本外資、AK レーシング、日本、石黒、以上各社の協賛で東京千代田区有楽町日本放送キーステーションに全国36局ネットでお送りしております。もうあれやな。そういえばキングオブコント見たわ、あれから。よし。うん。おもろかった。おもろかったな。見た、ダブレタス。見た。光。光。霜降り明星の粗品です。せいやです。メール、大阪府ラジオネーム、ウミンチュ。バスタは中二のコンビで、個人名はカイッチョと大久保だそうです。中二なんや。すげえ、カイッチョ。もう芸名があんねや。三回戦進むって、まあ、すごいよな、うん、中学生で。聞いたことないかも。1、2、3、進んで。3、すごいない?今動画上がってるってことは大阪?あ、大阪やな。うん、すごいな。3? 中学生?プロで全然2落ちますからね。落ちるな。うん、2落ちるよ。これはすごい。うん、3まで行って。うん、全然準々決勝上がっても、おかしくないボケもあったよ。うん、あったな。うん、面白かった。ラジオでも深夜に知り合う。矢野兵道の兵道さん、意外に帽子をかぶって漫才をしている芸人さんはいない。ん?え?何これ?矢野兵道の兵道さん、意外にか。うん、矢野兵道の兵道さん、以外に帽子をかぶって漫才をしている芸人さんはいない。漫才、スペース、帽子で調べたところ、数年前までタキヨンのサスケさん、ウーマンラッシュアワーの中川パラダイスさん、や、元ダブルコロンの木曽山中さんがハットをかぶって漫才をしていました。いや、結構おるやろ。減少しつつある帽子漫才師を復権させるために、せいやさんも帽子をかぶっての漫才もありだと思います。ありですよ。大の字さんも帽子かぶってたんやったっけ?かぶってたな、M1 の時。うん、あと、どんどこどんの山口さん。あ、かぶってた。プラン9の。誰かも被ってたんちゃうかな。いやー、被ってたっけ。うん、鈴木さん、誰かも被ってたぞ。鈴木司さん、結構おる、帽子は。帽子漫才師な。確かに帽子漫才師。いや、キャップはおらんで。そのシルクハットとか、そっち系やで。ハンチングとか。そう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 。ハット、キャップはおらん。野球帽みたいな。帽子漫才芸人な。ええけどな。まあ、誰もおらんからまあありやけどな。俺も被ろうかな、じゃあ。二人で、キャップ。当て身投げみたいにさ。漫才二人でキャップ?いやー、来ないんちゃう?カウス師匠に。そう。やっぱ顔の表情見えんからな。ああ、そうやな、うん。帽子は。そうやな。あんま良くないんちゃうか。漫才には適してないか。うん。まあまた、そうな。最初被っていっても、うん、置くけどな、その漫才入ったら。じゃあ、かぶってくんなよ、最初から。落語家の着物みたいに。つかみ終わったら脱ぐわ、帽子。落語家の着物みたいに。そう、それで許してくれ。なんでそんなかぶりたい?やっぱ、漫才は、なんかこう、帽子がね。帽子いらんな。東京都ラジオネーム、パクチー撲滅派。吉本のライブ大爆笑のポスターで帽子をかぶってるせいやさん。最近、オールナイトニッポンの X 用の写真でサングラスをかけてますが、これはラジオ限定サングラスでしょうか?他の番組でもかける予定はありますか?俺、夜にサングラスかけるの好きやねん。なんでやねん。好きやねんな。何やんねん、それ。いや、なんかだから、日光を防ぐもんとしてサングラスって、まあな。かけてるから、うん、まあ、いやいや、夜にサングラスおかしいやろって。おかしいやろ。言っての込みで、まあ、いいなっていう、その、だからサングラスのデザインが好きで、つけてるんですよっていう、その機能じゃなくてデザインが好きでっていう意味で、まあ、逆手にとって夜につけるっていうことやねんけど。
どういう意味、まあ、ちょっとアートすぎるかコメントが、ね、何がアートすぎんねん。そのそういう意気込みも込めて夜につけるっていう、その昼につけるもんやろっていうのを不倫にして。本番中はつけてへんやんだから。この人も言うてんのはさ、はい、本番中、ラジオの本番中もそれって思ってんちゃう。だから他の番組でもって言ってんちゃう。本番中つけてへん。いや結構つけてますよ今。はい、サングラス、いろんな、あの収録がねちょっと遅れてる。あ、オンエアが遅れてるだけで。例えばごめんなさい、どの番組でサングラスで。有吉クイズとか、はい、結構割とクイズの大喜利なんですけど。邪魔やな。受けへんもんな、やっぱサングラスつけてから。いらんやろ。うん、なんか格好のマトちゃん有吉さんの横でそれ。聖夜のサングラス。おお、いやいや別にサングラスやからな。あ、でもいろいろ。すすきなんやんな。あ、夜のサングラスね。じゃあ言われへんな、帽子もサングラスも。攻めにくいな、好みなんやったら。最近かけてないよな、サングラスは。あ、そうなの。今日もかけてないっす。うん、兵庫県加古川市、ラジオネームピーマンの箱詰め。隣人の橋本市民球場は、そうやな、橋本市民球場っていうのな、あいつ。そうや、そうや。橋本市民球場さんは、女性ファンが欲しい、関西の朝の番組に出たいという理由で、髭を剃ったそうです。ええやん。聖夜さん的にはヒゲがあった方がいいと思いますか？ああ、聞きたい。いやいや、いいと思う、ヒゲ剃って。おお。やっぱ、可愛らしいやつですからね、内面が。隣人に確かにこの女性ファンみたいなイメージ正直ないな。ないなー、全くないなー。ないなー。あいつらネタの拳で勝ち上がってるだけやな。うん、中村もそんなやつじゃないしな。どんなやつな、あいつ。中村ショートライナー、ショートライナー中村も。ユーチューブとかいて。うん。めっちゃ野球好きなんやろな、中村も。あ、全然、全然知らんな。いや、いいと思う、髭は。剃っていい。剃っていいんじゃない？別に。おぉ、いいね。別に髭があったからな、おもろいとかないし。まあな。うん。別に生やしたらいいし、また。福島県郡山市、コンサフロー。今度 NGK でお二人の漫才を見る予定です。その時に体淵って叫んでも大丈夫ですか？あかんよ。説明できんから。いや、いやいや、じゃあ体淵はまだええんちゃう。ビッグマックみたいなことやろ。いやいやいや。その俺、オールド関西インとか言ったら嫌やけど。関西な、YouTube でって。体淵はええんちゃう。いやいや、その、で、ドナルドがさ、出てきたら言ってくれよ、マクドの。体淵とか。マクド。いやでも何でもいいって言ってる手前な、こっちが。お題どうぞって言って。あ、お題の話ね。あ、それはまあ大丈夫。あ、ちゃうかも。叫んでもって言ってるから。ああ。最初に体ぶちって言うのよ。あ、そういうことか。そうそうそう。説明できんから意味わからんから。体ぶち。うん。そういうこと。まあトップバッターやったら助かりますけどね。体ぶち、いやいや、俺が好きなバーガーね、とか言って。嫌やな、でも。体ぶちとか。まあまあまあ。体ぶちは意味わからんからね。その、マクドナルドの経営者が出てきたら言っていいけど。あー、ビッグマック体ぶちとか。好きやぞって。俺らが意味わからん。体ぶち。神奈川県川崎市、ラジオネーム、釣りめねこ。ゴールデンコンビ見ました。まだ配信されて間もないので、詳細には触れませんが、聖夜さん、秋山さんコンビめちゃめちゃ面白かったです。配信本編ももちろんですが、YouTube に上がっている、配信開始日の告知イベントで、聖夜さんが最初の挨拶での、最高傑作を最高セックスと噛んでしまう音韻転換が発動しててめちゃめちゃ笑いました。うん。ああ、言ったなあ。そうなんや。うん。車が、どうも吉本の最高傑作。うん。車ですね。自分で言うな、みたいな言ってて。うん。そうそう。かぶせようと思って、どうも、吉本の最高セックス聖夜です。セックスって言おうとしたんじゃなくて。うん。最高傑作。いや、何人おんねん、みたいなボケ言おうと思ったら。何人おんねんをまず言おうとした、ね。お前もみたいな。ノブさんに突っ込んでもらおうと思って、どうも、吉本の最高セックス聖夜です。なんか、そう、ちゃんと言ってないけど、最高セックス。最高傑作。セックスって言おうとしたんだ。大変盛り上がったやろ。まあまあまあ、そうやな。珍しいイベントでした。豪華でしたね。千鳥さんとかおったし。見てください、皆さんね。ゴールデンコンビな。宝塚市、肉のピーマン詰め。イエワングランプリといえば、
ほぼ同時にハッシュタグ吉本自宅劇場というあったなぁ、うん、吉本芸人が自宅で撮影した面白い動画を SNS に上げるコンテンツもありました、うん、未だにとにかく明るい安村さんは X にて、そうそうそう、ハッシュタグ吉本自宅劇場の動画を上げてらっしゃる、うん、そうなん、そうそうそう、あの人だけまだやってる、めっちゃおもろいやん、ネットを知らんのがボケなんかわからん、下売り地方もついてたからな、ついてたついてた、2年前ぐらいまでつけてくださいっつってな、つけてんねん、あれあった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 、安村さんまだやってんねや、まだやってる、最新のテーブルクロス引きみたいなやつやってる、吉本自宅劇場ってあったな、いつまでやってんねん、あれおもろあったなあこれ、うん、普通の何にも関係ない YouTube にもつけたよな、つけたな、自宅じゃないのに広がらんかったな、あいろいろあったなその時期、もう今や懐かしいですね、ちょっとコロナな、もうあのリレーとかな、ギャグリレーとか、あー懐かしいな、あれ俺ですら無視したもんな、あーそうやっけ、うん、俺とかやりそうなもんやのに、我ながら。はいはいはい。粗品さんとか断りそうじゃないですか、その来ても。はいはいはい、俺も、さすがにめんどくさすぎて。あほんま。来たのに無視したな、その。止めた。止めてもうた。嫌すぎて。うわぁ、懐かしい。めんどくさかったなぁ。リモート収録とかも、でも家からも、したなぁ、収録とか。したなぁ。した。したは懐かしい。異常な状態やったなぁ。確かにな、マスクしてとか、そうフェイスシールド。ラジオは来てましたよね。そうやっけ。ラジオだけ唯一アクリル板あって、うん、唯一の二人が会うんがラジオやったと思うで、確かに。そうか、そう。全然口回らんかった、覚えてんもん。喋ってないから。はいはいはい。で、YouTube もな、全部リモートで。ほんまやな。なんか4本ずつ普通に動画。あったあった、送り合うだけみたいなあったよな、あったあった、いや、ようあの時も更新止めんかったな、ほんまやな、毎日やってた、コロナ禍もリモートで撮ったりしてたな、懐かしいな、やってたな、あったあった、懐かしいですね、いやー、テレビの収録も、うん、スタジオ別でとかな、いや、オールスター感謝祭なんかその名残ちょっと残ってたもんな、うん、去年ぐらいまで、うんうん、ビースターとか、あったあった、密集しないようにみたいな、もうだいぶなくなってきたか、そういう距離とか、あの手収録に関してね、それこそあれローションもな、うん、結構コロナが理由じゃなかった、オールスター感謝祭一回廃止したん、いやーでもあれ怪我って言ってたかな、そうなんや、いやーちょっとローションやる気ないんかな、もう感謝祭どうされました、いやこれはちょっと、はい、交渉術やけど、その、仕事の。何ね。いや、もうローションなんやったら、伝統かな、感謝祭。いや、そっちがそんな感じなんやったら。でんでええんちゃう、そのせいやさんは別に。まあ、花札マンかな、あれやけど。まあ、そのね、オファーがあるから、ちょっとでも、なんか、盛り上げようと思って出てたけど、花札マンと。まず、レギュラーないからね、TBS。そうやな。感謝祭で、やっぱガヤとか。お笑い芸人としての仕事をしてたんですけど、うん、まあ、ちょっとローションないんやったらちょっともうええかな、いつかローションできると思って、うん、うん、やってたんでね、いやそれ聞いて、いやじゃあローション急いで作るんで、うん、とはならんのちゃうか、もっとか、もっと売れなあかんな、ローション、お前以外の参加者がおらんやろ、ローションなんか今やれるやつおらんのちゃう？っていうことやんな。だから俺の格が足りへんねんな。ローションやらせるだけの力がないんや、俺。そんな話しちゃうよ。誰でもやろう。もっと売れます、皆さん。ローションできるまで。熱いの。頑張ります。あ、そう。さあ、というわけで、こちらのコーナー参りましょう。霜降り交友録。想像上の芸能人、有名人の言動を、せいやさんがモノマネを交えて紹介するコーナーです。東京都足立区ラジオネーム味噌ラーメンうまこ。10月31日ハロウィーンで大混雑の街中を車の中から静かに眺めていたが、深いため息の後に3文字吐き捨てるデヴィ夫人。愚か。愚か。いやハロウィーンでしたね。ハロウィーン。渋谷ですか。京都府京都市ラジオネームビーラー。10月27日結婚した村重杏奈。
村重この前ね、あ、もう村重じゃなかった。いらんねんこいつ。黙っとけ。10月30日、デスゲーム会場の後ろの方でなんか言ってるジョイ。あ、すいません、静岡県コンバットマグナム。はい、10月30日、デスゲーム会場の後ろの方でなんか言ってるジョイ。おい、何なんだよ、ここ。誰か説明しろ、説明。想像できるな。必要なこと言うね。おいおい、何なんだよ、これ。じゃ想像できるな。安いな、なんか。カンペ出てんねやろな。葛飾区ラジオネームポストカードクラフトスマン。11月1日、関西弁強すぎて独自の言葉遣いになる小田上田上田。そんなん言われたかて、あたし、わかりまへんやないかい。あるなぁ。上田。そんなん、言わんといてください。何のやつおった上田。上田。上田は、いや、ね、あんなやつおらんかった。なぁ。あんなんでかくなかった。そうやんの。急にめっちゃでかなった。葛飾区ラジオネームポストカードクラウトスマン。11月1日、大御所の割に何でも引き受ける三河健一。私が VTuber? イラスト次第よ。いや、受けてくれんねん。若いからな。お前、幸子とかもな。ニコニコとかやってるし。愛知県ラジオネーム金メロ。10月26日、ボルデモートに死の呪いをかけられたチャンス大城さん。え?羽ばたけダブラー!うわ!熱っ!熱っ!強っ。即死しない。熱い程度ですね。やけど程度です。ラジオネームサラリーメン。10月28日、道端に1億円落ちてるのを見つけたボルジュクアンリさん。現実味ねえんだよ。なんでやねん。なんで突っ込むねん。喜べよ。1億はな、現実味ない。愛知県、ラジオネーム、金メロ。10月26日、家宝の皿を1枚割って、死んでしまったお菊の幽霊だと知らず、夜な夜な10枚の皿を数えている幽霊がいると、うん、友達に連れて来られたフットボールアワーの後藤さん。昔話や。1枚、2枚、うん、3枚、はいはいはい。うわ、ほんまにおるやん。俺こんなめちゃくちゃ苦手やわ。知ってるね、7枚、8枚、9枚。うん、9枚やないかい。手下さんのドキュメンタルの鼻の病気のやつな。花粉症のな。それかい。あ、3つ。9枚やないかい。ラスト。東京都江戸川区よもぎもち。10月28日、ゴチになりますでかなりの額を下回り、最下位になってしまったホリエモン。わかんなかったっていうよりなんか美味しくなかった。ええねん。ホリエモン。ええー、の、ホリエモンは、面白おじさん。以上です。ss@allnet.com 先は ss@allnet.com。このコーナーメールは聖夜が選んでます。メールの件名、高威力でお願いします。うそやな、ホリエモン。なかった。主語なかった。ラマン。下回ってるわけやしな、金額で。進まんかったよ、橋が。なんか。オールナイトニッポン、オールナイトニッポン、霜降り明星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 のオールナイトニッポン、霜降り明星の粗品です。せいやです。メール。島根県松江市、藤原元スマブラ参戦。安村さんが未だに続けている吉本自宅劇場ですが、麒麟の川島さんという根強いファンがおり、ラビット、終わりの川島さんを喜ばせるためになるべく午前10時前後に上げているというこだわりがあるそうです。安村さんしっかりと自宅劇場番長となってます。ちょっともうそのノリがあんねんな。なるほどな。確かにおもろいなこれ。いつまでやってんねんっていうな。自宅劇場やってんねや。まだ吉本自宅劇場おもろいね。懐かしいな。神奈川県ベッキーフリーキー。コロナ禍で印象的だった霜降りチューブの動画は、粗品さんがリモートで聖夜さんに催眠術をかけて、聖夜さんをおもちゃにする回です。最終的に聖夜さんは飛行機になり、自宅にある Wi-Fi を割ってしまうところでめちゃくちゃ笑ったのを覚えています。うわぁ、おもろかったなぁ、それ。あったなぁ。おもろかった、めっちゃ痛かったわ、なんかにぶつかって。知ったーみたいな、何やったかなぁ。掃除機かなんかにガーンってなって。電車とか行って、あったよな。あったなぁ。リモートなぁ、懐かしいな。あったわ。いやぁ、狭かったなぁ、あの時の家。狭かったぁ、あれ。ああ、そうか。
あ、そうか。俺一発目の家とか、東京来て。東京来て一発目。めっちゃ狭かった、マジで。懐かしい。ああ、YouTube で動画残ってるけどな。すりガラス。そうそうそう。あそこで家ワンもやったし。あ、家賃何本ぐらいやったんですか、そこ。何本やったかな ?25 万とかかな。うわー、するねー。あれで。そうやな、今考えたんで、新築やったんですよ。たかー。もう新しいとこが良くて、多分、一発目やねんの、入居者。はぁ、そうなんや。そう。入居者一発目で、俺しか住んでないけど、はい、なんかその、小籔さんに占った方がいいって言われて、占い師に、あの部屋見てもらったら、やばい部屋ですって言われて。新築で?あ、そうやな。このまま住んでたら、車に轢かれて死にますって言われて。怖っ。めちゃくちゃ。ズームもそこですか?ズームがその家やね。いやいやいや、じゃあその、呪いみたいな。ズームはお前や。それ、いやいやいや。関係ない。粗品くん、あの家なんですよ。いやいやいや、ズマの家やな。いや、なんか、なんか、ムラッとすな。いや、違う。稲川淳二みたいな。うわぁ、ムラッとすな。おかしいな、おかしいな。お前がエロいだけや。おかしいな、おかしいな。あっちも脱いでる、あっちも脱いでる。あっちも脱いでる、あっちも脱いでる、こっちも脱ごうか。こっちも脱ごうか。二人で脱いだ、二人で脱いだ、二人で見せやった。